どうも、Bレジェンド、富田です。あ、Bレジェンド、上野です。今日は何ですか？どういう？今日は今日はね、お客さんが結構寄せられる問い合わせの多いものになるんですけど、はい。やっぱり、体をね、こう大きくしていきたいっていうお客様からのね、こうお問い合わせが非常に多くて、はい。やっぱりそういう質問っていうのは、やっぱり体の大きい上野さんに聞くのが一番じゃないかなっていうふうに思ってて。ありがとうございます。まあ、例えば一番よく飲まれるプロテインとか何かこう飲まれる上で意識してるポイントとかって、プロテインならまあこれプロテインですね、はい、ナチュラルですね。これナチュラル持ってきましたね。でプロテインはまず何ですか、飲むかどうかですか。そうですね、まずその辺からプロテインは私飲みます、すごく飲みますこれもよく言われる話なんですけど、タンパク質の1日の摂取量の目安として体重かける 2g を摂取するように今は頑張っています。なので今体重がちょっとね99キロ100キロ下回ってきたんですけど、なんでまあ1日だいたい 200g をタンパク質目安で取ってます。食事からだとなかなか取れないのでタンパク質、はい、プロテインはよく使います。何回ぐらいに分けて飲まれてるんですか、皆さん。プロテインですか、はい、プロテインを飲むタイミングは、まあ、朝ごはんと昼ごはんは固形物として、まあ、食事としてとってます、はい、でその間の間食、朝と昼の間と昼と夜の間で、あとは夜だいたい最近はトレーニングする機会が多いんですけど、はい、そのトレーニングが終わってからの、はい、合計5回、うん、ですね。1回どれぐらい入れ張るんですか。私は、まあ、それだけ取らなきゃいけないので単純に割る と,、1回で 40g タンパク質を取らないと、まあ、5回で分けられない計算になりますよね、はいはい、なのでプロテインも2食分、はい、1食だいたい、20g タンパク質が入ってるんですよ、Bレジェンドは、はい、なのでそれを2食分、1回で飲むようにしてます。あと1日3回ですね、プロテイン。あ、3回、なるほど。で、染田さんはプロテインはどれくらい飲むんですか。僕もでも回数は上野さんと同じですね、うんうん、と朝のこう朝食のタイミングと、うん、で10時ぐらいの時間で、あと15時ぐらいの時間とトレーニング後と、あとまあ寝る前っていうタイミングで5回に分けて、うん、あ、染田さんはプロテインを5回飲んでるんですか。はい、5回です。あ、そうなんですね。あ、上野さん3回。そうそう、あ、そうかそうです、食事2回のプロテイン3回です。で、まあちょっと余談なんですけど、やっぱりそれくらい私もたくさん飲むの、1日は6食分くらいプロテインを飲むから、はい、もうこっち、はい、もう買っちゃったりはしてます。あ、現末ですね。の3キロ、はい、そう、これ今ね、家で飲んでるのはこれです。あ、もうそうなんですね。これ、はい、トレーニングとかもこれと、まあ、いろいろ入れてって感じで飲んでます。で、そのいろいろ入れてるのが何かって話ですね、はい、そうですね、何も。プロテインだけで飲んでる人も多いと思うんですけど、はい、曽田さんちなみにプロテインに何かスタックして飲んだりします。そうですね、今僕も家で飲む分はこの原末になるんですけど、どうしてもちょっと味がやっぱりないっていう部分があって、たまにねちょっと味がついてるのが飲みたいっていう時もあるんで、オレンジジュースとかを原末に入れて。いいですね。はい。うーん、でこうオレンジジュースで飲むことによって、うん、こう糖質が取れるんで、インスリンが出て、うん、こう体内の吸収が良くなるっていう話もあるんで、その辺も意識して摂取してるんですけど、どうですかね。いいじゃないですか、カンペ通りじゃないですか。カンペないわ。今日カンペないです。カンペないです。はい、確かにその、はい、トレーニング後はその糖質を一緒に取るっていうのは私も同じ考えでその推奨をしたいところだと考えてます。はい、まあ、染田さんはオレンジジュースっていうところだったので、オレンジジュースめちゃめちゃいいと思います。あ、もう私はでも結構、はい、もう全部粉物で済ましちゃってます。もう MD、はい、MD だからジムに行く時の、まあ、トレーニング後のプロテインシェイク、まあ、シェーカーに粉だけ入れて持っていくんですけど、はい、その中には原末、はい、原末2食分と MD、はい、スプーン、4杯分くらい、だいたい 40g くらいかな、はい、ちょっとこの量はね、まあ、多いのか少ないのか正直分かんないんで取ってるんですけど、はい、とあとクレアチン、はい、これを入れて、ジムに行って終わってから飲んでるということをしてます。でね、結構ね、原末とうちの MD 合うんですよ。ハニー風味ついてて、
これが結構、くどくない甘さで、で、玄末も味がない分、ちょっと味もつくので、結構この組み合わせとクレアチンは、かなり鉄板の組み合わせかなと思います。それを、まあ、トレーニングは、飲んでますね。やっぱりその、ジム終わって、プロテインだけ飲んで、すぐ夕食が取れるような環境、であれば、まあ、こういうふうにこうサプリメントを使う必要はないと思うんですけど、まあ、その辺がちょっとラグがあってしまうと、まあ、せっかくのその、どうしてもやっぱり運動を筋トレした後って、いろいろな吸収率は多分高まってると思うんですね。だからそのタイミング、しかるべきタイミングで栄養が入れられないっていうふうになると、やっぱりその、プラスは小さくなってしまうのかなというふうに考えています。なので、まあ、食事がどうしても後にこう伸びてしまうような方だと、かなりこれは使えると思います。ただやっぱり MD は結構これから体を大きくしていきたい人とかにもおすすめにはなるんですね。そうですね。体を大きくしたい人にはおすすめですし、まあ、絞っていく時も、やっぱり完璧にトレーニング後の糖質を断ってしまうのはやっぱり賢明じゃないと思うんですよ。じゃあ減量のシーズンにもやっぱこう糖質を入れても、これも、入れていいですっていう言い方をすると、全員に当てはまるように聞こえるので、こういう言い方はしにくいんですけど、私は入れてます。そこも体質があると思うので、絶対これがいいですよというおすすめの仕方はできないんですけど、まあ、ご自身でちょっと試してみてもいいのかなと思います。だから MD の使い道としては、もう、これは、減量中であっても、オフの時であっても、トレーニングの前に 40g。で、トレーニング後の 40g。これは割と通年、それを続けてますね。ちょっとその辺の量の調整とかは今後試してみたいな。まあ、どれくらい増やしてもいいのか。逆にどれくらい少なくても変わらないのかみたいなところは、ちょっとその、まあ、これから、自らの体を使って実験したいところかなと思うんですけど、まあ、そういうことをしてます。僕今まで本当に MD っていうのを取ったことがなかった部分があったんで、ちょっと自分の体でも試してみたいなっていうふうに今思いました。なんか別にそのトレーニング終わってすぐのタイミングで例えばおにぎり一つ食べれるとか、まあ、それであったらそれで全然問題はないと思うんですけど、まあ、私結構、もう寝る直前というか、トレーニングが終わって、どれくらいかな、1時間、2時間以内くらいには本当は寝てたいので、あんまりこう、固形物を入れて寝たくないなっていう気持ちで実は、これは撮ってます。まあ、だから、体を大きくしたい人は、まあ、一旦その、試していいと思います。まあ、オレンジジュースとか終わってからの炭水化物の摂取が簡単にできるような方であればそれで、取っていただいてもいいでしょうけど、なんかその辺がちょっと実はタイミングを逃しているような方であればプロテインと一緒に取ってしまうのはありかなと思います。で、まあ、取りすぎかどうかっていうのはもう簡単な話で、脂肪が乗ってきたら多分取りすぎなんです。だからその辺で、この量とか調整していただいていいと思いますし、まあ、すぐにこう飲んだからでかくなるというものではないので、ある程度の期間ちょっと試してもらってもいいのかなと思います。ぜひね、これからこう体を大きくしていきたいっていう思ってるお客様なんかは、ぜひ今まで飲んでるね、プロテインなんかと一緒にこちらの MD を加えていただくのもいいと思いますし、もしね、オレンジジュースとかでもいいかと思いますんで、一緒にね、ぜひ溶いて飲んでいただければね、というふうに思います。タンパク質と糖質の組み合わせは割とトレーニング後はもうマストにしていいと思います。はい。はい、というわけで、ちょっと脱線が多くなったんですが、まあ、どこからが使われて、どこが切られてるか我々は分からないんですけど、まあ、体作りのためにもしもね、炭水化物がの摂取が実はタイミング逃している可能性があるような方であれば、この MD おすすめですので、ぜひスタックしてください。以上となります。はい、大丈夫ですかね。はい、です。もしこの動画が良かったなと思っていただけたら、チャンネル登録はもちろん、何ですかこれ。グッドボタン。グッドボタンを、ぜひいただけたらと思います。我々の励みにもなりますので、はい、ぜひ、お願いいたします。上野さん、僕の唯一の仕事を取らないでくださいよ。あ、そうだったんですね。はい、すみません。いや、でも、いい締めになったかと思います。というわけで、以上です。ありがとうございました。プロテインね、ありますからね、ちょっと出してみましょうかね。はい
出しますかね。はい、ドン。逆突っ込んでくれないですね、はい、逆ちょっとここダメですね。